こんにちは、レンジです。メタルギアソリッド2の続きをやっていきます。なんか船に潜入してるんですけど、船で今なんか偉い人の訓示があるらしいんで、あ、これやべ、くしゃみしちゃうんだよこれ遊びでやるな。訓示があるらしいんでね、それを聞きに行きましょうというところですね。この人は持っても、お、出るじゃん、 USB だ、ナイス。お、あ、これ落ちてんじゃん。長いね。誰かいる、危ない。うわ、来る、ここ来んなよ。待てよ、もうちょい手上げといて。よし、おい、これだ、これを出せ。うん、もう揺すった瞬間、小坂さんね。なんかこのドッグタグの名前って、そのスタッフの名前と、なんか公募した名前もあるらしい。なんか変だぞあいつ、乗ってるね、めっちゃ乗ってるよ。ああ、動くな、よく聞こえるね。聞こえないもんだと思ったわ。こいつの名前はちょっと気になるな。異常なしって聞こえた。ボロを出せ。勘弁してくれ。勘弁してくれ。異常なガクトだ。ガクトってあの？異常なし、そうすげえ言ってるやついいんだけど、なんなの？どこに？いないけど、こいつ？あ、異常なしって言いながら寝てるな。よし、寝てっからそうなるんだぞ。早いねお前、出すのが。え、取れねえ、こいつが邪魔。よし、トーマス。え、よいしょ。さて、もうね、敵から揺すればアイテムが出るっていうシステムのおかげで、アイテムもう満杯だよ。アイテムに困ることは少ない感じだね。あ、わかった、こうか。そういう練習もさせてくれんのね。え、まだ道は続いてるけど、うわ、いっぱいいる、銃撃戦の予感。ここにいるってバレてんの？大佐、今船尾側のハッチを閉鎖しました。分かった、昇降機も我々が抑えました。モアデッキに到着した、これから降下する。お、下ではすでに海兵隊司令官の演説が始まっています。あ、もう始まってんだ。演説が終わるまでに準備を終える。上との連絡手段を遮断しました。下の連中で我々の侵入に気づく者はいません。我々が脱出するまで誰も入れるな。了解、大佐たちの脱出路です。死守します。内部で分裂してんだ。頼みがある。はい、何でしょう大佐。
オルガを頼む。あ、わかりました。あ、オセロットじゃねえ、ゴルルコビッチか。イベント戦闘かな。いやー、人数が多いよ。誰だ。鼻ムズムズするから、やっぱ銃撃戦なんだ。このまま狙えるのか。ライトつけたら全然当たらん。あっちのは当たるね。ライトを破壊しろ。上狙ってるよ。うわ、もうラジがあかん。これで投げてきた。うわ、投げてきてた。薬莢かと。次こっち。すごい。手だけ出してる。また。持ってない。うわ、ちょっ弾ねえ。なんだ、見失ったぞ今。はあ、やっぱそういうのは向いてないんだね。ちょっと弾取らなかったよ今。まだいるじゃん。撃たれたらおしまいだぞお前。プロ失格だねそれ。ついてきてる。あー、閉められた。誰だ。チキン野郎か。オセロットか。 あなたでしたか。シャラシャラシカ。シャラシャラシカね。大佐と一緒じゃないんですか。どうしてここへ。どうして。右手が使えないねこの人。義手だね、あれ。どうしよう、大佐と共に沈め。え、船沈めようとしてる。なんだ、スネーク、まだかい。戦争に侵入した。予定より手間取っている。すでにベラザの場所を通過した。わかった、リカバリーポイントを変更するよ。航路を変更するつもりかもしれん。なんだって。上への出口が塞がれた。連中どうするつもりなんだ。奴らの手にメタルギアが渡れば大変なことになる。やばいね。あ、下の連中は確かに海兵隊のようだ。そうなんだ。上と連絡が取れないんじゃ船が占拠されていることを知りようがない。海兵隊員を敵に回すわけにはいかない。これは銃は使えん。そこからメタルギアは見えない。選手に回らないとな。この兵力だ。奴らも海兵隊とまともにやり合うつもりはないだろう。どこに向かうつもりかな。さあな、観光地でないことは確かだ。アメリカ人っぽい言い回ししたね。スネーク、もう一度確認するね。カメラで新型メタルギアの写真を撮ってくれ。政府が白を切れないような証拠写真を頼む。忘れてたわ。写真は4枚欲しい、はい、メタルギアを右斜め前、正面、左斜め前の3方向から撮ったものと海兵隊のマーキングのアップだ。なるほど。マーキング？
メタルギアのどこかに海兵隊の所属であることを表すマリーンズっていうマーキングがあるはずなんだ。あった。それがはっきり写っているのが一枚欲しい。言い逃れされないためにね。わかった。わかった。実はあと一つ問題があって。遠慮せずに言え。厄介事が増えることには慣れている。誰かが僕らの通信をモニターしてる気配があるんだ。え？何者だ？わからない。マスターじゃねえのか。モニターしてるだけで妨害しようって様子はないんだ。それがかえって不気味で。さっきのサイファーとも関係が。いいね。どうかな。とりあえずバースト通信の暗号化プロトコルを別のに切り替えてる。あと念のために写真の送信経路を変えたいんだ。この無線を使わずに写真を送るってことか。そうって？戦争の一番奥、メタルギアがあるブロックの南東にコンピューターが1台置いてある。そこから写真を送信できるように細工しておいた。危ないって。細工？どうやったんだ？軍事ネットワークのリンク16経由でそのワークステーションに侵入して、わかんねえ。システムの一部を書き換えて僕が作った特製のアプリをリモートインストールして。面倒なことを。やり方は簡単だよ。スネークはマシンの前でアクションボタンを押すだけでいい。それでアプリが自動的に立ち上がって写真のデータを読み取り、分割後暗号化する。データは偽装されたパケットに格納されて。わかった。写真を撮ったらコンピューターの前でアクションボタンを押せばいいんだな。さすがオタク。まあそうだ。それと注意してほしいのは、すでに演説が始まってる、うん、演説が終わるまでに撮影しないと発見されるよ。いいね。どれくらい余裕があるんだ？今日の司令官の原稿をハックした。だいたい7分ってところだ。原稿まで落ちてるのか。アドリブがなければだけど。7分がタイムリミットか。スネーク、アドリブあるよ。写真だけだよ。この数だ。そんな気は起こしようもない。しかし奴らにあれを渡すわけにもいかない。そうだけど、まずは写真を。わかった。後のことはそれから考える。それじゃ見つからないようにね。はいよ。前処する。そこで我々はまずキャメラを。メタルギアの足に対する迎撃で、兵器としてこのメタルギアレイを開発した。メタルギアに対抗できるのはメタルギアだけだ。メタルギアどこにあんの？レイの前では世界中に拡散したどのメタルギアも。メタルギアレイ。我々海兵隊がこのメタルギアレイによって愚かな核軍拡の流れを押しとどめるのだ。メタルギアは現在メタルギアのデータは先進国のみならず、あの映像はダメだよね。ならず者国家の手にまで渡っている。合衆国の核武装に対抗するため各国は独自のメタルギア開発に着手し始めた。今世界中でメタルギアの友達が復活しようとしているのだ。同じメタルギアの名を一人くらい寝かしてやりてえけどな。海軍で進行中のあの計画とは違う。あれは核軍拡をさらに再現。お、お尻。捕まった。ゲームオーバーだよね。そらそうだ。特殊演出入ったわ。応答してくれ。スネーク、スネーク。ちょっと一回これ試して。合衆国の核武装に対抗するため、各国は独自のメタルギア開発に着手し始めた。今世界中でいいもん持ってたりしない？メタルギアの子供たちが孵化しようとしているのだ。同じメタルギアの名を持つプロジェクトでも、持ってないね。進行中のあの計画とは何もない。あれは核軍拡をさらに再現が促進するプロジェクトだ。でもさ、そこに罠があるってことはここじゃない気がするんだけどね。我々のメタルギア開発に対し圧力をかけているという事実もある。だが我々は決して屈しない。やっぱりね。この例によって他のメタルギアは無効になると言ってよい。その軍事的優位性はメタルギア導入を進めようとしている各国の核戦略を再度転換させるだろう。よいしょ。これ音ならないでしょう。パワーバランスは見直され、新しい世界秩序が築かれる。よし。そしてその新しい世界で軍事的主役を務めるのは我々海兵隊となるのだ。その扉か。
この霊が完成すれば空母の戦略的価値が下がるという声も。よし、ふう、つまんねえ話はこれで終わりだ。そして、え、あの精霊、しかし我々海兵隊にはこの計画が必要なのだ。諸君、2台ある。敵は外だけではない、このことを忘れないでいてもらいたい。切り替えで、私にも娘がいる。娘、そしてその子供たちには過去の恐怖を出会わせたくはない。父親として父やない次の世代により良い世界を残したい。別にこう言っていいんじゃない。それは人としての義務でもある。ねえ、おう、さて、諸君も肩が凝っただろう。首の運動でもしよう。はっ、左、おお、ほほ、やだ、やば、右来る、下、あ、下ね、右来るよ、左、あ、左、下、よし、待って、右はなかった。お、なんだ、メタルギア霊は水陸両用だ。陸軍で開発されていたメタルギアレックスとは違う。海中深く潜航して探知されることなく接近し、どこなの、あらゆる沿岸から上陸する。統合戦術情報部、わお、右見てたもんね。娘がいる。とりあえずここ行ってみようか。まず意味あるかな。私にも娘がいる。娘、そしてその子供たちには過去の恐怖を味わわせたくはない。父親として次の世代により良い世界を残したいのだ。こっちからも行けたってこと。これは軍人としての義務でもある。メタルギア霊は水陸両用だ。陸軍で開発されていた、分かったシステムを用いた完璧な索敵能力で敵を、あっち行かなきゃないんだな、きっと。圧倒的な火力で撃滅する。この暗いうちに、私はこの究極の兵器を諸君の手に委ねる。その意味をよく考えてもらえる。こいつをNMD は前世紀末から2005年の配備を目標に進められていた。だが2000年に行われた、そうか、右見えてるうちだったらいけるか。NMD 兵器実験は失敗し、1999年に行われた実験の成功も偶然であったという見方がされるように。うわ、触っちゃう。義務でもある。こっち向いちゃう。よし、その4人寝かせたら、諸君も肩が凝っただ。やべえ、体操が始まっちゃった。右、左、いや、右、よし、右、いや、上、触っちゃうか。左、なんか潜れるとことかねえか。下、あ、なんだ、いけんじゃん普通に。んだよー。お、あった？スネーク、あった？スネーク、なんとか言ってくれ。あったね。人いるね。いっぱいいる。まずい。メタルギア。喋んなって。いっぱいいんだから。まず正面、多分今正面にいる。メタルギア霊は水陸両用だ。陸軍で開発されていた、右前、メタルギアレックスとは違う。おっと、海中深く潜、右前、これでいい。こうして探知されることなく接近し、あらゆる沿岸から上陸する。
統合戦術情報分配システムを用いた完璧な作戦能力で敵を発見し、圧倒的な火力で撃滅する。私は、あ、これ、あ、これ最終的にか。とりあえずログイン。今まだ送んなくていいよ。パスワード。パスワード、普通にわかんだ。あ、勝手に入力されてんのかね、これ。これ、次送るときにまたなったらやだよ。かっこいい。いいね、いいデザインだね。アップロード。コンプリート。フォトビューアー。どうだいスネーク。オタコン出てきた。いい写真を送ってくれたかい？1枚目は。いや、いいって1枚しか今じゃ。違うって。ちょっと使えない。違うって。その次はどうだろう？ん？ OK だ。右からの写真はこれでいい。あ、そうっすか。ラストはどうかな？ラスト、もう撮っ、え？それ最初にイベントで撮ったやつ。あ、ゴルルコビッチね。じゃあ、押したらもう喋んなくなっちゃった。左斜め前、前、マリーンズ。オッケー？ディスコネクト。この究極の兵器を諸君の手に委ねる。その意味をよく考えてもらいたい。現在、メタルギアのデータは、先進国のみならず、第三国のいわゆるならず者国家の手にまで渡っている。この線だな。どう？よし。よし。また同じ話をしてしまった。同じ話。私の年だな。NMD は前世紀末から2005年の配備を目標に進められていた。だが。2000年に行われた。もうカメラ動かせねえからな。迎撃実験は失敗し、1999年に行われた実験の成功も偶然であったという見方がされるようになる。絶対ダメ。技術的問題の解決に目処が立たない上に、 NMD が ABM 制限条約に違反するというロシアや中国からの強い批判もあった。ダメか。また上からかな。ミサイル迎撃技術の発達は核兵器のさらなる高度化と核軍拡を生むという指摘を早くからなされていた。いける？しかしシアーズ前大統領、いや、いけなかったわ。演説やってるとこだ。そら捕まるって。目標に進められていた。だが2000年に行われた NMD 迎撃実験は失敗し、そこ登りたいよな。1999年に行われた実験の成功も偶然であったという見方がされるようになる。どっから登れる？技術的問題の解決に目処が立たない上に、 NMD が ABM 制限条約に違反するというロシアや中国からの強い批判もあった。またミサイル迎撃技術の発達は、マリーンズもな、核兵器のさらなる高度化と核軍拡を探さないといけない。早くからなされていた。しかしシアーズ前大統領は NMD 構想を強引に推進、マリーンズ、よし、ってことはさ、その陰には別にいいんじゃねえ。1000億ドルを超える巨額の開発予算をめぐる、あれ被ってたってさ、上登れないんであれば、ね、思惑が大きく反映されていたと言われている。現在メタルギアのデータは先進国のみならず、第三国のいわゆるならず者国家の手にまで渡っている。どう？よし、いいんだ。よしつったよな今。しまった。これじゃ映ってないよとかって言ったのぶっ飛ばすぞ。男、私も年だな。うい、後ろで人が走ってんです。メタル、はい、オタコンどうだ。あ、一回もう送ってることになってる。これ
プライトバージョン 2.21。 写真を送ってくれたみたいだね。グラビア出すなよ。どれどれ、まず1枚目は、いい写真だね。左からの写真はこれをもらうことにする。いいんだ。OK。その次はどうだろう。うん、真ん中。これでいい。前からの写真はこれで十分だ。うん。その次はと。右からの写真は撮ってあるから、うん、これ以上必要ないよ。何その顔。その次はどうだろう。正面からの写真はもうあるからいらないんだ。うるせえ。これが最後か。マリンズ。来た。よく撮れてるね。マリーンズのマーキングの写真はこれでいくことにする。はい。よし、ホームページに載せてくれ。これで全部の写真が揃った。スネーク、もう演説が終わる。写真はもう十分だ。脱出してくれ。どっから。このメタルギア例によって我々海兵隊が新しい時代を切り開くのだ。いよ、解散。やべえ、まだ2分以上あったのに。みんなどっから帰んの？あ、誰か拍手してる。いや、足音か。いい演説だった。オセロット、さすがは海兵隊司令官、話がうまい。だがそれだけだ。アメリカ人は己の言葉に酔うあまり真実を語れない。何者だ。さすがにやられる。俺はシャラシャー氏か。またの名をリボルバー、オセロット。もともと右利きだよね。左で練習したんだろうな。貴様、何の用だ。新型の性能はよくわかった。こいつを奪うつもりか。奪う、返してもらうのだよ。スネーク、今のうちだぞ。え、後ろ。おお、ゴルルコビッチ。ゴルルコビッチ。誰も動くな。いいな。俺なら上司人質に取られてても撃つね。絶対憎んでるやついるだろ、この中に何人も。このタンカーにセムテックスをたんまり仕掛けた。これを押せば爆発する。仕掛けてあったね。そうだ、誰も死にたくはない。来た。おお、かっこいい、上からのやつ。もうすぐ目標地点だ、急げ。何してんの。動かす気？あ、違うか。持ってくのか。そんな簡単に持っていけるもん。売りさばくつもりか。私はスネジンスク、旧名チェリャピンスク70で育った。何それ。ロシアの核閉鎖都市だ。何の話だ。冷戦後、我々の故郷はアメリカによって買収された。そんな世界が。話の意図が分からん。貴様には分かるまい。
土地も友人もプライドも全てをアメリカに金で買われた。この核兵器も我々ロシア人が生み出した技術の流用だ。そうなんだ。どうするつもりだ。それで返してもらう。これでロシアを再建する。小さいやつだな。残念ながらそれは違う大佐。どこにも売るつもりはない。返してもらうと言っただろう。愛国者たちにな。愛国者。ラリルレロだと。ラリルレロ。まさかお世話と貴様、この私を裏切るつもりか。私のボスは貴様ではない。何、ソリダスとはまだ。ソリダス大佐、悪く思うな。ロシアの再建など興味はない。オセロット、いつからだ。鈍いな同志。まだあの連邦が存在した時から。ソビエト連邦。いいか、新型に登場できるのは一人だけだ。そうなんだ大佐。いや、旧型もそうだって。娘と共に死ね。くそー、銃では勝てねえぞ。あ、同じ服着てんじゃん、軍人と。それは無理だろうね。リボルバーオセロットだぞ相手は。あ、そっちも。セルゲイ、その腕では現役引退だな。裏切り者め。かっけえ。さすがだよ、リボルバーオセロット。もうレギュラーだからね、この人。前作で出てて、今作も出てる敵はこいつだけだ。偽物は終わりだ。他みんな殺したもんね。偽物は逃げるがいい。まだローアーニューヨーク湾だ。必死に泳げば島でたどり着けるかもしれんぞ。無理だって。いや、起動した。こっちにはスネークもいるんだよ。こら、スネークもバンジキュースか。ああ、水入ってきちゃった。終わった。オセロットどうやって帰るの。ああ、レイに乗るか。もうこんな。オセロット。お、あ、右手がうずいてる。リキッド。え、リキッドの手。久しぶりだな、え、兄弟。お前は。そう、俺だよ。リキッド、年を取ったな、スネーク。お前の方がな。お前にも急激な老化が始まってきたようだ。ナオミがフォックス大の対象プログラムを入れなかったのもうなずける。臭いね。下がれ、リキッド。噛んだ。オセロットの中にリキッドが入ってる。親父のクローンであるがゆえの宿命。貴様もあと生きて数年。
50代後半のビッグボスの体細胞を使ったんだ。生まれながらすでに老いている。俺はこいつの腕となって生きながらえる。生きとる腕。なるほどね。そのスネークに右手やられたから義手をつける上でリキッドの腕をつけたんだ。でそこに魂が宿ってるわけだね。大差だね今。沈んでる。乗った。動かせんの。動かせるみたい。脱出できる？絶望的なんだけど今。レイにしがみつくくらいしか脱出方法ないぞ。え、戦わないよね、さすがに。貴様はバカだな。ソリッドアイボリー。スネーク、タンカーと共に沈め。うわ。やべえ。気絶すんなって。死んじゃうよ、本当に。無駄だよそれ。どう考えたって無駄だよ。お、グレネード。まあ無駄だけどね。操縦席狙い。蹴りもできちゃうとはね。しかも核が入ってるでしょ、あれ、あん中に。お、起きた。ナイス。よかったね、とどめ刺されなくて。またこう、まずいことになった。今さら？え？何してんの？え？吸ってる？わかんねえ、なんで顔突っ込んだの？水鉄砲？いや、レーザーだろうな。いや、切ってやろう。すごいね、いろんなギミック搭載されてる。あ、終わった。今度こそ終わった。スネーク！ゲームオーバーだよ。残念ながら。泳いでる？そっか、水陸両用だ。おお、かわいい。気分がサーフ。尻尾もあんのかな、またかわいい。え、スネーク、数年に出てる。すべて順調、予定通りです。オセロとに戻ってる。
誰に報告してる。なんとか生きながらはしたか。これであとリカバリーしてもらえばね。ええ、例のポイントです。はい、サイファーでスネークの絵も抑えました。あ、サイファーやってたあいつか。ニュースが楽しみです。海兵隊の計画も海の木図と悪者にされる。大統領、大統領。大統領スネーク。ロシアは大統領制じゃないね。アメリカの大統領ってこと？あ、はい。じゃあ今日はここでセーブして終わりましょう。じゃあ次回スネークは無事生きて戻ることができるのか、乞うご期待ということで、今日はこれで終わります。ご視聴ありがとうございました。いかがだったでしょうか。動画は毎日アップロードしています。チャンネル登録は左上のアイコン、または画面下のチャンネル登録ボタンからお願いします。このゲームの再生リストは右上のサムネイルから飛ぶことができます。チャンネルページでは他にやったゲームがまとめてありますので、よかったら見てください。ではまた明日。